はい、皆さんこんにちは。機械系男子のケンチです。今回はですね、遠藤周作さんの書かれた海と毒薬を、紹介していこうと思います。僕にとっては遠藤周作さん2作目でしてね、1作目に沈黙を読んだんですよ。で、この沈黙を読んで遠藤周作さんがね、各作品っていうのはどんなものかっていうのを味わったわけなんですけども、今回この海と毒薬っていうのがですね、モチーフにしているのが、第二次世界大戦の終わり頃ですね、日本人がですね、外人の捕虜を、生体解剖に処すっていう非人道的な行為をしたことがですね、モチーフとして書かれてるんですけども、このね、裏表紙を読んで僕はですね、その沈黙のことをすごい思い出しまして、沈黙もね、読んでてね、すごい重たい作品だったんですよ。読んでて苦しくなるような、そんな作品だったので、今言ったね、その生体解剖の事件をモチーフにしてるってことで、これもね、すごい重たいなっていう覚悟でね、読んだんですけども、実際にはですね、この小説自体は割と読みやすかったですね。そんなにね、重苦しくなくて、もちろんその内容自体は、重いっちゃ重いんですけども、でもそんなにね、こっちも読んでる側としても重苦しさを感じないような書き方をされてましたね。そんなにグロテスクなものもなかったので。なのでね、読みやすさで言ったら全然読みやすいんですけども、でもね、結構考えさせられる部分があってですね、それがね、結構いい作品かなって思いました。で、この作品で、その読者にね、問いかけようとしてるのは、生体解剖をなぜしてしまったかっていうね、その在籍意識だけではなくてですね、そもそものその人間としての、在籍意識とか良心の呵責がどのように結びついてるかっていうのをですね、考えさせるような作品だったかなと思います。なのでね、結構この海と毒薬っていう小説は、その第二次世界大戦下、この本の言葉を使うとすれば、誰もが死んでいく時代っていうそういう異常な事態において善悪の判断がねちょっと崩れてしまって、生体解剖っていう非人道的な行為に至ってしまったっていう、そこら辺もね書かれてるんですけども、もっとそれよりも深くて、そもそものね、人間の罪の意識とか良心の呵責っていうのをですね問おうとした作品となってます。で、さっきから言ってるその罪の意識と良心の呵責の関係なんですけども、これをね、またね、その作中の言葉を使うのであれば、罰は恐れるけども罪は恐れないっていう風に書かれてて、これ一見するとなんか変な感じがしますよね。罰を恐れてて、だけども罪自体は恐れないというか罪を犯してしまうっていう人間の心理。なんでそういうことが起こっちゃうかってことがね、そんなことあるのっていうふうに思いますけども、実際にこれはですね、往々としてあるんですよ。なので、酷なことを言っちゃうと、その罰自体に罪をね、犯す前に思いとどまらせる力っていうのがあるのかないのかってことも、考えるきっかけにもなるんですよね。皆さんはどう思いますかね、罰が嫌だから罪を犯さないのか、それともやっぱり罰自体に罪をね、思いとどまらせる、罪を犯すことを思いとどまらせる力がないんじゃないかっていうふうに、どちらだと思いますかね。ここら辺がね、ちょっと考えるようないいきっかけになる本だと思います。で、そこら辺をね、少し深掘っていきますと、さっき言った罰は恐れるけど罪は恐れないっていうのが、なんでそういうことが起こるかっていうと、これね、人間が生きている中で往々にしてあることなんですけども、実際にこの地球上における人間で、罪をね、一度も犯したことがない人とか、ってのはね、多分いないと思うんですよ。これ宗教的な話じゃないんですけども、人は誰しもね、生きながらにして、罪があるものだという風なものなんですけども、最近読んだね、この伊坂幸太郎さんのホワイトラビットにもね、書かれてて、このホワイトラビットもね、レ・ミゼラブルっていう小説をね、結構引用してる節があったんですけども、そのホワイトラビットからの抜粋すると、罪ってものは引力みたいなものだと。つまり地球上にいる限り罪を犯してないっていう人はいないっていう風に書かれてるんですよ。じゃあその中でどうやって生きていくかってことですけども、罪は犯してしまうんだけども、その中で正しく生きるってのが結構難しいことだっていう風に、そういう確か言葉があったかな。なのでね、戻るとね、罪を犯さない人、どんなに小さな罪でもね、犯さない人ってのがいないわけなんですよ。具体的なことを言うと、例えば、道端に落ちてる小銭を拾ってね、それを自分の財布に入れましたと。で、普通に自分がね、お金を使うときになってその小銭を使ったってなると、これは、もちろんバレたら、罰が与えられるんですよ。多分罰金とかがね、与えられるのかな。でもそういうのって、誰にもバレてないし、誰からも裁かれることがないっていう、そういうね、小さな罪っていうのは多分誰しもが、ね、してしまうと思うんですよね。大人になってからでも別に 1年に1回とか2回とかね、そういう誰にもバレないし、誰にも裁かれることがないような、ちょっとグレーな、ちょっとアウトな、罪っていうのはみんな犯すと思うんですよ。で、そこにね、本来だった良心の呵責っていうのがついてきて、罪を犯した自分に対して在籍の意識っていうのが働くものなんですよね。良心の呵責が働くものなんですけども、
だんだんとね、多分これは年を取っていくにつれて、そういう感覚がね、どんどん薄れていくというか、離れていくんですよね。最初はね、罪の意識に苛まれるんですけども、でもその罪が誰にもバレないし、誰にも裁かれないってことが分かった時点で、だんだんとね、罪の意識っていうのがなくなっていくんですよ。で、これ面白いのがね、その罪を犯したこと、小さい罪を犯したこと自体が、悪いことだっていうのは自分では分かってるんだけども、でもその悪いことだって認識することと、それに対して、自分の中で苦しむこととはまた違う問題だっていう風に書かれてるんですね。これがね、結構面白いところで、本来だったら罪を犯してそれが悪いと分かってたら、その罪の意識に苛まれるっていうのが、普通はセットでついてくるようなもんなんですよ。多分、もともとは。もともとはそうやってついてくるんだけども、そうやって小さい罪を重ねてって、しかもそれがバレないってことが分かってくると、だんだんと罪の意識っていうのと良心の呵責っていうのが離れていくんですよ。ワンセットになっていかなくて。これがね、最初に言った、罰は恐れるけども罪は恐れない意識っていうのに繋がってくるんですけども、なのでね、多分ね、この海と毒薬っていうのは、そこら辺の感覚をね、問おうとした作品かなと思います。その罪の意識と良心の呵責っていうのが離れていってるんじゃないかっていうのを問おうとした、考えさせるような小説にしたのかなと思います。で、その罪とか罰とかっていう話になると、僕はね、毎回ね、罪と罰をね、思い出しちゃうんですけども、罪と罰っていうのは逆に良心の呵責が離れていくんじゃなくて、ちゃんとね、一緒になって罪を犯したその主人公が、もちろん罪自体が結構重たい、殺人っていうね、重たいものだからしょうがないんだけども、罪を犯したことと、その罪の意識に苛まれる、良心の呵責に苛まれるってことが、ずっとそれが、ね、続いていくような物語なんですよ。で、結果的には、その主人公の悪事がバレてっていうか、自分で自白した部分もあるんですけども、バレて、罰を与えられるんですね。それによって主人公が救われていくような話なんですけども、じゃあさっき言った罰は恐れないけど罪を恐れる人にとっての救いみたいなものですね、救いの道っていうのがどこにあるかってことなんですけども、これがね、さっきね、ちょろっとだけ引用した、この厳密にはレイ・ミゼラブルから出てくる話ですけども、誰しもが罪を犯すっていう、その中で正しく生きるっていうのは難しいことだって言われてることですね。これがね、最後の救いの道っていうか、救いの道になるかどうかってことなんですけど、小さい罪を犯しましたと。で、罪自体は犯しちゃったけど、その後ね、多分誰にもバレないし、誰にも裁かれないんだけども、その後で正しい行いをできるかどうかっていうとこですね。道端でお金を拾ったと。で、一旦は自分の財布に入れちゃったけども、でもそこの後で、やはりこの金は自分のために使うお金じゃないって考えに至って、それを募金するとか誰かのために使うってなると、正しいことに使われたお金っていう風に最後なっていくような気もするので、正しい行いをできるかどうかってとこです。それがね、難しいっていう風に言われてるし、実際多分難しいと思うんですよ。罪を抱えながら、それでも正しい行いをするっていうのは結構難しいんですけども、それができるかどうかっていうのが、おそらく考えてほしかった内容かなって思います。ただ、海と毒薬ではさっき言った、罰は恐れるけども罪は恐れないっていう意識が、おそらく罪の意識っていうのと良心の呵責が離れていくことによって生じることかなっていうふうに、そんなに明記はされてないんですけど、多分それをね、考えてほしいのかなっていう風な感じがしました。その上で、ホワイトラビットもしくはそのレ・ミゼラブルを読んで正しく生きるっていうのがね、どういうことかっていうのをね、考えるきっかけにもなるかなと。僕自身はね、まだレ・ミゼラブルはね、読んだことないんですけども、ちょっとね、このホワイトラビット読んで結構読みたくなっちゃったんで、来年以降のどっかで、レイ・ミゼラブル挑戦してみようかなって思います。なんかこの本の中にもね、ちょろっと書かれてましたけど、読み終わるのに5年かかったとかっていう描写もあったりとかして、そんなに長いのかって思ってね、ちょっと来年以降ね、レイ・ミゼラブルをね、読んでみたいなって思います。またね、このホワイトラビットも結構面白かったので、次の動画とかで、紹介しようかなと思います。今回はですね、遠藤周作さんの海と毒薬を紹介させていただきました。ぜひですね、皆さんも読んでみてほしいと思います。さっきも言ったんですけども、そんなにね、小説自体は重たくないです。そんなに心もね、苦しまずに読めるような本なんですけども、結構ね、考えさせられるいい本だと思うので、ぜひ読んでみてほしいなと思います。それではですね、今回の動画はここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。